2024年、私はすべてのサンモニに出ます。すべてのサンモニに出演します。それはイベントチームがね完成したってわけじゃないんだよ。実はもうなんだかんだまだ荒いところもまだ成長しきれてないところもあるんだけど、それでも私は2024年、私はすべてのサンモニに出ます。すべてのサンモニに出ます。それはイベントチームがね完成したってわけじゃないんだよ。実はもうなんだかんだまだ荒いところもあるんだけど、私は一番近いところでみんなの